みぎちゃんから一言。僕たちの友達が道路で亡くなっていたら、シャープ9910に連絡お願いします。はい、おはようございます。今日もポンさん休みということでね、もう今日は、まあ、できたらね、なでした、あれ、右ちゃんのね、病院血液検査行きたいんやけど、まあ、その近くのね、病院でね、567にかかってるね、患者をね、隠してて、ね、27人ぐらい感染してたのが分かったかな。うん、まあ、有名な、まあ、テレビでやってるけど、明治橋病院いうところで、まあ、その近くの港南に、ポンさんよく行くわけで、まあ、病院もそっち方面やねんけどね、うん、ちょっと、自粛しとかな、ほんまにまずいかなと。いろいろね、この時期にね、ポンさん、普段より一番、動かなあかんようになってもうてるんやけどね。けど、やっぱりね、かかったらんこと考えたらね、やっぱりここの猫たちの世話は誰がすんや、というのも皆さん思われるけど、それよりもね、深刻や思いますよ。こういう保護してある人なんか特に。かかった時点で、この猫にもかかってるかわからんし、ポンさんがね、かかってるから言うて、ね、入院したとしたかて、ここに誰が来るんやいう話がね、こういうかかってる場所に誰も世話しに来んなんと思うしね、うん、ボランティアさんおったとしたかて、これはちょっとね、かかるわけほんまいかないと思うなんてね、ほんまにちょっといろいろ考えさせられますね、ほんまに、ね、まあ家族もね、絶対かかってるわけやからね。から言うて、ここにね、世話しに来る人なんか誰がおんやね、家族でもね、そう思うしね。いや、今回のほんまこれはね、ちょっとほんま、だんだん、ね、思ってた通り、まあ、思ってたんやけどね、やっぱり、うん、日本はね、海外のようにはね、その法が邪魔してか知らんけど、ね、なかなかいかへんけど、うん、ちょっとこれは深刻な問題ですね。ね、飲食店もね、だんだん、なんのこのね、まだほとんどアメリカ、外国のような数値が出てない中で、ね、そのかなりね、深刻な問題になってて、ね、あれですね、ほんま。まあ、職業、そういう飲食店とかやってはる人とか、いろんなね、食ついてある人は大変やもんけど、ポンさんとこはやっぱり産業廃棄物ということでね、やっぱり、潰れても解体、まあ、その解体も忙しなんちゃうかな、店舗の。それでまた新しく景気よくなったら、その建てるという仕事で材料作るためのね、ゴミが量産出るんやけど、まあ、だけどこのね、家賃7ヶ月間契約上で、まあ、閉める言うたかて、閉められんようなね、ことを言うてはる人もったね、店を。だから家賃を、今すぐ閉めるを見たけど、7ヶ月分、払い続けなダメや言うので。けど、これほんまに、一挙にこの店閉める言うとこが多なったら、多分、解体業者も多分足らんちゃうかな、思ってね。ほら、解体業者が足らんいうことは、その分の、解体業者があれする家賃も、ね、解体されるまでの家賃が、かかってくるんじゃないかとかね、ちょっと人のことを心配してる場合やないんやけど、そんなんもちょっと思いましたね。だからほんまにここはスパッと決める張る人方がええんちゃうかなと本さん思ったりしてんけどね、まあ、知り合いもね、やっぱり飲食店やってるの多いんやけど、まあ、そんなんでね、かなり今の数字で結構潰れてるから、この先もっと感染したらやばいんちゃうかと思いますね、ほんまに。もっと潰れた時には、その解体業者なり、産業廃棄物なりも追いつかんような状態になるんちゃうかなと思ったりね。全部多分掘ると思うからね、内装。うん。スケルトンに戻さなあかんと思うからね、元々の。スケルトンいうかね、元の現状に。まあ、そこも次借りてもらわなあかんし、そこのね、ビルのオーナーさんも下手したら、ね、そこらも、ね、やっぱり破産宣告ないし入ってけへんかったりいろいろ済んちゃうかなと、ね、まあほんまに厳しいあれになってきましたね。
えら曲がってんこ。なんか斜め向いとるから、もうまあまあもうええけどね。まあこんな話は朝からしてるわけやけど、まあだからね、ほんまにちょっとね、かかったえらいことやなと。だけどまあどないもできへんからね、こればかり。かかったとしたかって、ポンさんが倒れたから言うてね、見てもらわれへんかもわからないし、こんなボランティアさんおったとしたかってね、ボランティアさんも来へんようになると思うしね。やっぱり出たとなったら、だからほんまにこの保護を活動してある人は最悪のことを考えなあかんかもわからないってことかもわからんね。ええ方法はあるんやったらね、ええけどね、一応ね、やっぱりいろいろ考えとかなあかんなと思うけど、だけど考えても今回のこれはね、ちょっとなかなか難しいかなと思って、考えれば考えるけど、まあ一番かからんようにするのが一番いいんやけどね、まあそれだけね、動かなあかんのもあるし、第二、ね、ステージの今度、ね、大工さんにも来てもらうけど、その大工さんって言ったらかかっとるかもわからんからね、あちこち行っとるかかっとるかもわからんし、ね、その材料を買いに行くにしたかで、ね、ホームセンターの、ね、ものをも、そういう感染者が持って、またその人らが持ったりして、ね、大工さんが持ったり、まあ一緒にポンさんも行くと思うんやけど、ね、そこで感染する恐れもあるから、だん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 ちょっと危機は迫ってきてんかなと、動いたらあかんのかな思い持って、動かなあかん状況にある、ね、ところがちょっと辛いな思いますね。まあ病院にすらしてもかってそうやしね、むーちゃんの病院に行かなかん、まあいろいろちょっと先生とね、相談した上でね、家で点滴できるようにできたらいいかなともね、言うてくれてある人もね、いてあるからね、そちらもね、やっぱ考えると、ちょっとね、やっぱり時間的にもね、あそこは8時に閉まるからね、何してん、山林ちゃん、水遊びしてんか、お前、おい、何してんの、水遊びしてんの。まあ向こう行ったら水遊びもできるからな、お風呂とかもな入れたるからね、ね、水遊びしなさい向こうで。まあほんまにね、ちょっとなかなかね、まあ明るいニュースじゃないけど、ボケとんね、ね、明るいニュースばかりじゃないけど、まあちょっとね、レオちゃんの、レオママの、エルサちゃんもね、病院って言うけど、ちょっとそういうのもね、ちょっと今こういう時期やからね、もう病院でね、検査するよりも、どうにもできへんからね、ちょっと病院もね、減らしていこうとは思うんですよ、最小限。だからね、ちょっと保護活動もなかなかもうできへんと、まあまあ増やすことは今できへんからね、だから病院もちょっとね、必要以外はね、もう子供のね、エルサちゃんとかね、トラコとかドラゴとかね、もうちょっと産むんじゃないかいう方向で考えてた方がいいかな思ったりね、まあだからね、その子供をもしよかったらね、誰かいろいろね言うてくれはったらいいかなと、子猫の間はね、早いこと懐くしね、絶対懐くやすいからね、子猫では。それがね、外で野良猫で孵化したらね、こういう子たちになるということでね、やっぱり野良猫は増やしちゃダメやということですよ。今日はそこは今からこっちも開けるから、ね、空気の入れ替え、まあそんな感じでね、ちょっと真剣に考えさせられることかな、まあ今更じゃないけどね、もう考えててんけど、まあちょっとね、どうなるかわからんかな思い持ってね、だからそういうことだけね、心のあれでね、ちょっとお伝えしとこうかなと。はい、以上です。ありがとうございます。ハッチーズから一言。餌やり行動だけでは、不幸な子猫を増やすばかり。第一に去勢手術を行ってね。